それではあっという間に時間が過ぎてしまうんですけども、次の年の曲最後ということで、最後の曲は、このコアナさんと一緒にデュエットみたいな感じでお送りできたらなと思います。で、スティーレン・レポート、そしてカリフォルニア